まずそうですね、この主人公の名前が I とそのバディが You ですね。要は I と You の物語なんですけど、これはいわゆる私とあなたの物語、つまり私たちの物語であるというふうにまずスタートしました。そしてOK? Sorry. で、社会学という学問を少し学んだ時に、この社会はいろいろな集団でできていると。家族、学校、会社、地域、国、そのところで集団って見方を考えると怖いのかなと思って、でゾンビのように不規則な集団も怖いけど規律の取れた集団も怖いんじゃないかなと思って人間ピラミッドを、作りました。そうですね、どちらの風にも捉えられるかなと思ってて、やっぱり日本もその第二次世界大戦の戦争の時ですかね、やっぱり国全体を挙げてみんなが戦うんだっていう教育をして、戦争に立ち向かったわけですよね。要はナチスと同じようなことだと思うんですけど、そこにも捉えていただいても OK ですし、ただ実際のそのテーマとしては現代で、その日本では本当、お金と、宗教と政治のお話について話すのにはちょっとアレルギーがあります。これも絶対その教育の責任、教育のせいだと思ってます。この映画はその集団に対して個が立ち向かうっていう風に見えるかもしれないですけど、集団が一概に悪いと言ってるのではなくて、一人一人が考えない集団が悪くて、本当一人一人が考えた集団っていうのが素晴らしいいいんじゃないかなと思いました。だからそれをニューグループと定義してこの映画を作りました。まずそうですね、先ほど言ったその規律の取れた集団の頂点はやっぱり集団行動だったなと。で集団行動の頂点はやっぱり人間ピラミッドだなと思いました。一人でも崩れてしまうと全体が崩れてしまう。でプラスやっぱりヒエラルキーのメタファーとして人間ピラミッドを採用しました。でヒューマンタワーについては知ってたんですけど、このカタルーニャとは知りませんでした。なのでとても驚きました。なのでニューグループ2がもしあったら一緒に作りましょう今のところないので、スペインと合作で。そうですね、順次伊藤さんがやっぱ強い気がしますね。ただ正直あんまり漫画とかも読まないので、特にこれといってめっちゃ影響を受けたとかないような気がしてます。そうですね、でもみんなすごく優秀な子たちで楽しく撮影ができました。ただやっぱりすごく集団行動とか人間ピラミッド作るのはすごく大変な作業だったので、先生のようにちょっと怒ったりしそうになりましたけど、そこをぐっと抑えて優しくみんなと作り上げました。そうですね、でもそもそもとしてはやっぱりこの映画を見た日本人がやっぱり目を覚まして自分で考えるっていうことをするのがまず一番大きな目的です。あとはやっぱり奇妙なビジュアルですよね。やっぱり人間ピラミッドを作るっていう映画は多分今までにないと思うので、このビジュアルを楽しんでいただけたらなと思います。